人生で親友と呼びたい人間はそう多くはない。ビデオオプションはそれを教えてもらった。今までアメリカとか行ったことなかったんですけど、南部とかいろんなとこ通ってですね、雨降ってまた来週来ようとか、月のうちに2日しか家に帰らないこともあったんですけど、その時のメンバーがですね、3人、宮崎よしみ、それともう一人なんかアメリカ人の現地の親父なんですよ、レッドジジイとかいうやつがいて、キャブ調整をなんとタバコを吸いながらやったり、ガソリン入れる時もずっとタバコを吸っとるとですよ、危険な匂いがしてすごく楽しかったですよ。もうだ、どれ、犬。どんな人でも注目するユニークなキャラクター、サインをもらうには長蛇の大行列、ちょっとだけ飲む系を見てみたいなんて思っても近づくことのできないぐらいの人だかり、いつでもどこでも人気者。そんな飲む犬がいかにしてスターになったのか、ビデオオプションの秘蔵映像で振り返ります。飲む犬伝説の過去。あ、こっぱつかしく。まずは飲む犬をほとんど家に返さない原因ともなった海外ロケ編です。ロサンゼルスダウンタウンを爆走する180、しかも後ろからはパトカーが追ってくるじゃなかですか。あつから逃げねば。180の運転手はもちろん我らが飲むっけん。今から10年前、ロサンゼルスのドリフト野郎といえば飲むけんのことだった。パトカーは彼を捕まえるために全力で追い続けたが、捕らえたポリスはいなかった。嘘、実は行動を閉鎖してビデオオプションの撮影をしてたんだ。この強烈なドリフトパフォーマンスがアメリカ人に大受け、これが今のアメリカの D1 人気につながっているかな。それではノムケンが活躍した名シーンをご覧ください。一歩雲が来れば、見ていただけましたでしょうか、あれで逃げることができました。またまたやってまいりました、ナスカーの本場ノースカロライナ。ワールドワイドに世界の珍レースをお届けしているビデオオプション、今回のスペシャル関東メニューはこれざんす。でもってこれが本邦初公開のトレインカー、3台のマシンをチェーンでつないだだけの簡単なシステム、トレインレースの面白さをオプトが大解明。もったいないよ、これこの日のためにオールペンしてあるんじゃないの。これ普通の車だよ。状態、まあ、ハンドルありますよ。エンジンはこれだけです。これです、そう、全部ハンドルは電車の方式。電車の方式。なんとも微笑ましいマシンですね。テレティウ、え、あらい。マネマネ。真ん中2号車のドライバーは我がビデオオプションアメリカ支部の王者レッドジーさん。だるまには慣れているが、日本語は片言も話せない。すげえよこれ、すごい。では早速トレインカーの仕組みを研究してみよう。先頭の1号車はエンジンがかかるがブレーキはなし、2号車はエンジンもかからずブレーキもなし、3号車はエンジンがかからないがブレーキが効く。これが全員なすがままの恐怖のトレインカーです。ここエーススピードウェイのコースはバンクもわずかについていて、トレインカーのライン取りが微妙なのだ。いかがですか、桃村さん。今マシン口で説明するじゃ難しかった。これよか戦いになりそうですわ。あんたも乗ってみんしゃい。スタートから大きく出遅れるオプトチーム。さあ、ダメだな、スタートミスだよ。もうビリだもんよ、全然ビリだよ。楽しすぎる。よし、さらばじゃ外人ということで、私の方が今日は外人なんですね。ああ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 なんだこれ。なんか起こった場合、突然なんか変異が、あらあら、ほら運転のしにくかでしたい。
ノブケンのライダーバーストした、バーストした、タイヤがバーストした。ノブケンゴついにタイヤが外れ、リムだけで走る羽目に。熱い熱い。タイヤがなくなっとるなすよ。タイヤが一番おかしいなと。世界征服企画またも惨敗。オプトビデオレーシングチームはどこへ行く。ついにノムケンに試練の時がやってきた。なんとあのストックカーがあのカウンターで走りようないこら。九州自動車道の小川インターがやっぱでかいですよ、こっちの方が。そうね、うん、それがどこだか分かんないよ。日本ではちょっと鳴らしたドリフト野郎もこのハイパワープラスデミューロの組み合わせに手こずる。やんちゃ小僧状態になってるよあれ。でもヘルメット見ると土屋圭一だぞあれ乗ってるのは。圭ちゃんこんなとこで何やってんだ一体。いやいやほら難しい。そう。OK now just a little bit ちょっとだけ。you want the car just to drift but you don't want to throw it way around you get out of control。 あという間にレース本番がやってまいりました。続々とコースインするマシンたち。ノムケンも気合十分。行くぜ、一応いいところ見せてくれ。では今のプレーをもう一度。あ？ハンドルが取れてる。しつこくもう一度。うわ、ハンドルが。おお。今のが何でしょう。ハンドルが取れしもたですね。ハンドルが取れたのですよ。取れた？ハンドルがポーン。あー、じゃあハンドルだ、おやじ。レースの成績はともかく、そのキャラクターでノムケンはどこでも人気者なんだな。元はただの峠の走り屋さんだったんですよ。レポーター編。皆様こんばんは。私が九州の福岡からやってきまいりました、野村右衛門です。よろしく。メルジャイン。私が野村です。あ、そして、愛する妻のひとみちゃんです。よろしくね。よろしくお願いします。君たち酔いはいいかね。野郎ども頑張るぜ。よろしく。よく喋る変な人、ノムケンが仕切っていた福岡の峠。取材班が通るときには全車通行止め。車のコントロールは完璧。ノムケンってすげえってビデオオプションは思ったのだ。ここが俺たちが走り寄る塩路っちゅうとこですよ。あの九州はみんな上手が、もうほんと上手が。これや、ほんと九州パワーは炸裂体。おー、いや、なんだってこのバカチンがやっぱりオルトですね。ここにも、もしかして。何年ぐらいやっとるわけですか、ここで。あら、とんでもない。君、運転下手なんじゃないのかね、もしかして。すいません、実は
当たり寄るですねこれ。これ当たった。とんだバカチンバイ。おまわりが来たですね、おまわりが、はい。みんなどこに逃げ寄るんですかこれは。びっくりした。取れました。取れたばい。取れたばい。今は死ぬかと。聞けば聞くほど乗ってみたい車、聞けば聞くほど乗ってみたいうまい話、そして見れば見るほど乗ってみたいお姉ちゃん。人々が持つ好奇心を素直に受け止め、それに応えてくれる伝説の超人ノムケン。ビデオオプションと共に歩んだ15年間でおてんてんからつま先まですっかりイカれちまった。普段はちょっぴりエッチでお茶目なおじさんが一度カメラの前に立つとむちゃくちゃスケベでハチャメチャな男に大変身。時に人はやつを夜のインクレディブルと呼ぶ。あーこっぱずかしか。この社会不適応男と我ら撮影舞台の生き様を見ないでくれ。もし覗いてしまったらこのビデオのことは忘れてくれ。平和日本が生み出した化け物の伝説を語ってはいけないのである。4月発売の雑誌で一回ちょっとコラムを書いてくれって言われて、まあ一回でこれも終わるのかなと思って、で次も次もともう何年ぐらいなんですか、6年ぐらいになるぞじゃないかですか。あれは全て事実ですね。ちょっと大げさに書いたりすることはあるとですけど、ほとんど全部事実ですね。あれはオプションの人気連載がムービーになった。すごいよお猿さんムービー。第1話おいどんは種なしじゃなか。そうある日おいどんは重い足を引きずりながら病院へ向かっていたば、結婚して5年、一向に子供のできない我が夫婦。親戚一同から責められたおいどんはついに検査のため病院に行くことになってしまったのだ。不妊治療の相談なんですが、おいどんは何もないと思うんですけれども、親戚中がちょっと見てもらってこいって言うもんでちょっと来たんですけれども。そうですか、じゃあちょっと横になってください、見てみましょう。はい、お願いします。この医者、おいどんの恥ずかしい棒やボールを伸ばしたり引っ張ったりやりたい放題ばい。医者という名のおじさんにいじられ屈辱極まりない状態ばい。触診じゃ問題ないようなんで別の検査してみましょうか。はい。これに入れてください。これに何を？何をです？殺風景ばいなあ。おいどのは立派に上を向いとる。下の試験管に入るわけがなか。おいどのは下には向かんばい。だいたいこいつが細か。はい、あれ細かったですか。いや、サイズはちょうどよかったんですけれども、頑張ったんですけど不発に終わりました。あ、そうですか。じゃあ鬼会の部屋でお願いします。鬼会？はい、鬼会で。ここなら大丈夫ばい。いや待てよ、あんまり早くては段の面目丸つぶればい。そう思ったおいどんは少々時間調整をすることにしましたばい。おっと、おさすがおいどん百発百中ばい。おっと、急がなくては。人命救助、人命救助。
遅くなってすみませんでした。あ、早かったですね。あちらにおかけになってお待ちください。はい、やっぱり団の面目丸つぶればい。おっと、ご心配なく。結果はおかげさまでOK。数年後に授かりましたば。